リーゼント燃えてるよ、マルコゲ音声編。みんなは前世の記憶ある？俺は鳥だったよ、だからリーゼント燃えてるよ。鳥の頃を思い出してちょっと飛びたくなったから飛行機に乗ったよ。そしたらどこからともなく聞こえてきたんだ。ここは良いとこ、一度はおいで、深い安らぎ憩いの湯、永遠移り続けるパンダ、マルコゲ温泉。俺は懐かしい曲のする場所に降りた。老舗旅館マルコゲ温泉。いらっしゃいませ。マルコゲになるほど温まるマルコゲ温泉です。実は今、訳あって当旅館はオーナーの私一人での営業となります。料理が作れないので、お食事はそこの自動販売機でご購入ください。1000円を入れてボタンを押す。ピッ、おせち料理が出てきた。この自動販売機はおせち料理しか出てこない。この時期におせち料理とは。誰もいない大宴会場で一人おせち料理を食べる。なんだろう、このどうしようもない気持ち。せち、ぶつけるところが分からず、俺はおせち料理を呼び捨てにしてみた。わらわを呼び捨てにするとはなんという無礼者。すると、おせち料理は怒りで内なるカプサイシンパワーを燃やし、激辛おせち料理となったのだ。辛ーい。口から火を吹いた。顔まで熱いよ。まったくひどい目にあったぜ。不景気がそうさせるのかな。気を取り直して温泉に入ろう。あれ、そこにいるのはネッシー？ いえ、あれはパンダです。 CM で有名な延々映り続けるパンダは、温泉の効能であんな風に首が長くなってしまいました。その効能とは、キリンです。長時間入っているとキリンのように首が長くなってしまうのです。最近になって発見された効能なんですけれども、今ではそのせいで首が長くなりたくない人を中心にお客様が減っているのです。そのようなわけで、この旅館は寂れていき、従業員も女将も出てしてしまったのです。そうなんだ。でもせっかく温泉に来たんだし、一か八か入ってみるか。あれ、リーゼントが伸びてきたよ。説明しよう。リーゼント燃えてるよは、鳥の形から生まれ変わったから、温泉がリーゼントの部分を首と判断してリーゼントが伸びてきたのだ。俺は髪を伸ばしたくなった時にまた来れるな、マルコゲ温泉。それにしても首が長くなるだけでお客さんが来なくなるなんて、世知辛い世の中ですな。またわらを呼び捨てにしたな。歯の間に挟まっていたおせち料理が再びカプサイシンパワーを燃やしてきた。辛ーい。ご飯を食べたら歯を磨きましょうね。おしまい。